どうもこんにちは、ハヤトです。ポケモン対戦ランクバトルやっていきます。本日使うパーティーはこちら。カリュウガチグマイダイトポリツーハバカミヒドラン。やってまいります。今回使うポケモンはこちら。鋭いくちばし、飛行テラバカリュウ。皆さん言わずと知れた最強ポケモンです。性格、意地っ張りでないのは変えておきます。フォーテラバ、神速、地震、ケタグリ。今まで使っていた、ハチマキとかで使っていた海流とほぼ同じですが、環境に強いノーマルタイプ、ガチグマとかポリツーが多いということで、ケタグリを採用しております。今までね、ここの枠はね、激輪入れたり、まぁ、リュウマイ入れて、まぁ、激輪入れて、ハチマキにしてみたり、リュウマイを入れて、くちばし使ってみたり、ラムの実持たせてみたりしましたが、本日はこのケタグリを採用でやっていきたいと思います。そして基本選出はこの上3体。海流ガチグマイダイト。ちょっとね、この真ん中のところだけ変更していこうかなと思います。強い特殊と。5体枠はポリツー。ポリツーは偽ポケモンです。アタキを落とすを打ってくるオーガポンなんかを選出させたい。ということで、ポリツー。まあなんでね、ポリツーかって言いますと、ポリツーは使わないかって言いますと、僕はポリツーを強く使うことができないからです。偽ポケです。そして、ガチグマの交換候補はハバタクカミとヒドラン。ヒドランはオーガポンを倒す方で対応しております。特性ガードを持たして封縁ラスカー、大地の力テラバースト。さあ、それでは特性をいじっぱりにしたら試合開始したいと思います。それでは試合の方へどうぞ。対戦相手の方が見つかりました。お相手カエデさん、対戦よろしくお願いします。さあ、やっていくぜ。相手のポケモンは、海竜道、トドロクツキ、クレセリアサーフゴー、アシレーヌ。ね、何も気にする必要がない。ドーサーフが来たら、アースクイック。それ以外は、飛行テラス。勉強になったでしょ？そして、クレセリアを倒せるポケモンって、誰がいると思いますか？みんな一生懸命考えてるから。僕はね、イダイトーがいると思う。テラスを押した場合は、フラットムーンでどうにかなりますか？あいつ、瞑想積んでくんだよな、腹立たしいことに。瞑想積んでくる場合にはどうしますか？気にしません。ガチグマでいきます。プレッセ。いや。それでは、カエデさん、対戦よろしくお願いします。さあ、お相手の設定は、ドオー。なぜなぜなぜどう。とりあえず、アースクイック。え、居座り何するお前、何するでろう。はい。あ、まあ、そうか、イダイトーがステロイたいけど、と言って、別になんか、どう回復してたね。じゃあ、金速を打ちますか。まあ、サフ後に引けることはないだろうから、新速打っとくが、まあ、安定っぽい。どう引っ込める。じゃあ、5つ目だ。誰だ。5つ目クレス。クレセリアってコスメ持ってる？持ってないよな。持ってない。オッケー。じゃあ、ここは、最大打点ぶちかましていこうか。神速がこんだけ？神速の2倍だよな、ダメージ。これ、危ない？もしかして。参ります。飛行テラバ。ちょっと怪しい。怪しいけれども、そんなことを言ってても気にしない。仕方がない。これ以上の打点は存在してないから。テラバース。いやー、怪しいっていうか半分入ってないね、それ。お盆？お盆の実。瞑想。もうガチグマじゃどうにもならない。たださ、これ
ある程度状況が整う前に回復間に合わなくならん？あなたもしかして電気テラスですか？じゃないね。じゃないね。それは。じゃあ最大打点で飛ばしましょう。AB。これ次で落ちひんか。テラバーン。間に合ってないでしょ。OK。お前さては回復じゃないな。レセリアさんよ。ああ。次はとどろく月。テラスをここに残したということは、こいつが鋼である可能性は十分にある。が、そんなことを言い出したらキリがないけど、ケタグリ打ちたい。チンマッキじゃなかったね。飛行テラバだろ、これ。飛行テラスアクロバットだろ。おおよそ。いや、どうにもならんな。テラバースト行きましょう。いやー、上の発動したら俺は飛行テラスだと思ってる。テラバーす。え、ユーマイ？そんな余裕あんの？惜しい。言うぞ。し。言うぞ。そんな余裕はありません。さあ、見せましょう。海流劇場。だって、どういう計算だったかわかんないけど、この後の新速まで耐える驚くつけはいないだろ。テラスないね、明け。とりあえずここは、テラバー。なぜなら、絵がかっこいいから。おい、ここさん。さあ、それでは、カイネさん、対戦ありがとうございました。それでは、2回戦目に、レッツ、ゴー。ハヤトチャンネル。さあ、対戦相手の方が見つかりました。お相手、レンさん、対戦よろしくお願いします。あれに見えるは、マスカーニャじゃないか。最近、アクセルロック？アクセルブレイク？トリプルアクセル？もらって調子乗ってるらしいな、お前。トリプルアクセルもらって調子に乗ってるらしいけど、これを諌める術は私にはない。ので、アバタミから行こうか。アバタミ。ブリジュラスが出てきても、お相手のポケモンを読み上げます。マスカーニャ、サーフゴー、羽ばたく神、オガポン、アシレーヌ、ブリジュラス。ブリジュラス初手が、まあ安定っぽい相手して。ので、羽ばかみから投げて、海流依頼と。これで、まあ、大体の、ポケモンには対応できると思っております。私はエアプなので。私はエアプだが、カイリュウはとても強い。ガチポケ。行くぜ。俺の力でカイリュウを勝たせるんじゃない。カイリュウが俺を勝たせるんだ。それでは、レンさん、対戦よろしくお願いします。お相手は、アシュレイヌ。彼、彼女は何をしてくるんだい？アシュレイヌ、何をしてくるか問題。とりあえず、抜群の電磁波で、威嚇しとく？抜群技を打つっていうのがね、ポケモンの基本ではあるから。ムーンフォース！何してくるの？アシレーヌって。正直全くアシレーヌの強さが分かってないんだよ。半分は入ってないね。ムーンフォの打ち合いはさすがに勝てそう。勝てそう。特攻が下がる。それは聞いてない。これは聞いておりません。こう下がっちゃったらまずいで。後続につなぎます。電磁波。早め早めの行動力。
2回行動を阻害できればまだこっちが有利。ほい、これで下がったり、で相手を麻痺させることができた。じゃあのんきにカイリーを着地させていきますか。ブームフォース、せめて仕下げておくれ。歌方のありだ。それは何ですか。何でもない通常技です。さあ食べ残しやしレール、若見に打ち勝てるんだな。いらなかったぜ。カイリュウ選手出走です。ゴーテラスカイリュウの恐ろしさ見るがよい。このカイリュウの出し方鋼テラスっぽいだろ。打てるのかな。で最大打点テラバースト。すごいぞ、かっこいいぞ。さあ行け風船ドラゴン、滅びのテラバーストリーム、ドカーン。見ましたか皆さん、これが海流です。ゴーテラス海流の前では皆無力。さあマスカーニャが出てきましたが、マスカーニャって何しますか。トリプルアクセルだよな。トリプルアクセル4倍じゃなきゃ落ちひんやろ。降臨になるとして桁繰り打つのが安定っぽい。ペップリ打ちます。トリプルアクセル変幻自在で降臨など外したかと思った。落ちる。うおー、うっしょー、これ言ったぜマスカーニャ。トリプルアクセルってそんな強いの。すごい。参ります。偉大東選手出走です。これは深参りを打つか滝登りを打つかですが、裏はそんなに関係ないね。まあ、強いて言うならブリジュラスの可能性分だけお墓参りが優勢かな。相手がスカーフだったりすると嬉しいです。マスカーニャ引っ込める。マスカーニャ引っ込めるってことはおそらくスカーフ。待てよ、これここを高速移動積んでなかったからマスカーニャに負けるやん。マスカーニャが不意打ち持ってないことを祈る。何打ってくる。トリックフラワーを打つよな。トリックフラワーを打つから草タイプになる。お墓参り。今時のマスカーニャは不意打ち持ってますか。いや、スカーフなら不意打ちない。スカーフだよ、スカーフ、スカーフだから大丈夫。不意打ち、不意打ちじゃない限り。何すんの。教えてよ、怖いよ。おお、虹テラ。え、スカーフじゃないの。なんか叩き落とす。お、叩き落とすってことは不意打ちはないだろお前。ちょっと待って、ただテラテラスってことはこれ半減だろ。あ、とはいえね、オッケーオッケーオッケー、悪事で落ちます。落ちるよな。落としてください。アクアジェッツ。よっ、決まっていく。これもね、それもこれもすべて、ヒコテラ海流のね、効果力が見せた大技です。海流偉大党の強さ、お見せできたのではないでしょうか。いやー、危なかった。さあ、それでは、レンさん、対戦ありがとうございました。みんなも、ヒコテラ海流、まだまだ強いから、使ってみてね。それでは、See you!